まずプリンターがこのような箱で届きます。開けていただいて、このように備品の箱とプリンター本体緩衝材が入っております。この箱と緩衝材に関しては、何かプリンターが故障した際に返送いただくときに必要になりますので、必ず保管いただくようお願いいたします。それでは出していきます。まずは備品が入っている箱を取り出していただきまして、次にプリンターの本体を取り出しください。緩衝材は箱に中に入れていただくことをお勧めします。この袋を剥がしていただきまして、プリンターの本体を取り出していただく。いろいろなシールとかビニールがついてますので外してください。そして中に染料インクが入ってますので、それと緩衝材も取り外してください。残りのテープも剥がしていきます。続いて茶色い梱包箱に入っている備品の紹介をいたします。まず白い備品が3つございます。こちらはプリンターの後ろにロールを取り付ける際に必要になる部品になっております。こちらの青い部品に関しては、届いたロールをセットするときに必要になる部品になっております。あとこちらの緑はほとんど使わないんですけれども、印刷だけする際に使うロールにはめていただく部品になっております。あとはパソコンとつなぐ USB ケーブルと電源コードがございます。その次に、中身にセットするカッターとインクを乾燥から守るインクカートリッジカバーがございます。そしてカッターを清掃するクリーニングカードが1枚入っております。以上が箱に入っている主な部品になっております。